今一番力を入れて作ってるのがこちらの吉祥天ハンカシー像という人形なんですけども、これはうちの妻が一番好きなお人形が法隆寺の弥勒菩薩という仏像なんですけども、それを手本にしてハンカシー像、右手を頬にやって足をこういうふうに組んでるんですけども、そういうハンカシーの姿を人形に取り入れました。それで仏像というよりももう少し優しい感じに作りたいということで、吉祥天さんにハンカシーのポーズを取ってもらって作ったのがこの吉祥天ハンカシー像という人形なんですけども、今こちらに1体あるこの形、そしてあと2体あるんですけども、そちらはまた足の組み方、そして着物の作りがそれぞれ違ってます。もうこちらの人形を作り出して、だいぶなりますけども、最近やっとそれらしい人形ができるようになったなと思ってます。ぜひ皆さん方にもこの会期中に見ていただきたいなと思います。よろしくお願いします。
す。